はい、こんにちは。タップダンサーの踊る夏子です。ですね、なんか最近ちょっとこうやっておしゃべりをする動画を出してるんですけれども、これまではね、うつの話を、なんかね、人生の中でうつになることなんてあるんですね。そして、実は子供の頃からうつだったっていうことが分かってすごくすっきりしたこの数年でした。自分が感じてたね、こう本当にぽっかりと記憶のない期間が何回もあることで、こう何て言うんですかね、何かやってきたことが途切れちゃったりとか、そういうことがこれまでに結構あったんですけれども、それの意味というか理由がよく分かったし、それとともにね、こう自分のこれからどうやって生きていくかっていうことなんかもね考えられたので、良かったなと思うとともに、経験の一つとして皆さんにシェアしてみました。私は元気です。はい、元気になりました。おかげさまです。ありがとうございます。なんか去年とか一昨年とかに会ってた方々はね、私が元気がないなんていう風には見えなかったって言ってくださったので、その時会ってる時は一生懸命目いっぱい集中してそこの場にいたので、その時はね元気だったんですよ。だけどそうじゃない間、家にいる時に本当に何にもできなくてですね、意欲の完全にない状態にあったのでです。でも今はこのね、別に誰かと会ってないで家にいる時も、今日はこれをしようかなとか、何をして過ごそうかなということを感じられて、何より朝気持ちよく起きられるってことがね、すごく幸せなことだなって思ってます。はい、前置きが長くなりましたが、このうつのカウンセリングの中で、私がなぜタップダンスにとても心を惹かれたのかということが解明されたので、ちょっとそれについてねお話ししようかなと思います。シューズの手入れなどをしながらねお話ししたいと思います。はい、タップダンスというのはですね、今でこそこんな綺麗な靴をね履いて踊る感じになってますけれども、もともとはアフリカからアメリカに奴隷として連れてこられた方々が太鼓を奪われてしまって、私たちの文化である太鼓をリズムで会話をするというその太鼓を奪われてしまって、太鼓の代わりにね足音でダダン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 とリズムを奏でて、会話の本当に代わりなんですよね。コミュニケーションとして、気分はどうだい、元気かいって、オッケー、まあまあさみたいなコミュニケーションをねやり取りしていったというのが初めにあります。でその奴隷という何ですかね、違う国、違う言葉の違う国に連れてこられて、自分たちの全てを否定されて、雇い主の機嫌を伺い、なんていうか雇い主の要求のままに暮らすという生活の中で唯一残された声がタップダンスだったんだと思うんですよ。残された声をタップダンスとして残していったというか、私たちの文化であるリズムをねいかに伝えるかということが太鼓からタップダンスに置き換わったんだろうなと思っているんですけれども、でその後でタップダンスはミュージカルやなんかで発展してね、ショービジネスのものになっていけますけれども、私はやっぱりそのルーツがすごく気にかかって、で私はそうじゃないけれどもっていうふうにその当時は思ってたんです。私には奴隷としての黒人として暮らしたルーツとかがないけれども、なぜタップダンスで表現するんだろうかということをもう自分に問いかけながら、それが
障害のある人たちとのセッションにつながっていったんですけれども、その今の日本に置き換えたらそれはどういうことなのだろうかって思って、で、当時と今では私の理解にもねかなり違いがありますけれども、障害というのは片方側の問題ではなくて、二者の間にある何かのことを指しますよね。障害というのは何かをしたいけどできないだったり、誰かが何かを言ってるけど私にはわからないだったり、この間にある状態のことですよね。で、いろいろなもののことの間には障害があります。はい。で、ちょっと話がややこしくなっちゃったんですけれども、で、私が人生を送る上で何かを障害と感じていたんだと思うんですよ。ただ自分の中で言語化ができなくて、自分が何を障害と感じていたのかというのが、実は私がタップに見せられた理由の一つであった。すごく見せられたというか、そこにすごく引きつけられた。言葉がなくて、話せる言葉もなくて、けれども何かを相手に伝えたいという、その奴隷としての表現っていう話をですね、カウンセリングの時にしてたんですね。というか、私の自己紹介としてタップダンスをやっています。タップダンスとはこういうルーツのあるものですと言って、カウンセリングに入ったんですけれども、で、後にそのカウンセリングのカウンセラーの先生がですね、一番初めに伺ったタップダンスの歴史の話は、それは夏子さんの自己紹介だと思って私は聞いていましたって言われたんですよ。奴隷として言いたいことを言えない暮らしの中で、唯一足音では表現ができたという。で、その先生が言ったのを聞いて、本当にそうだなと思って、私の心の中にはその何か奴隷的な気持ちが根底にあったんですね。褒められるようにならなければいけないとか、何か成果を上げなければ愛されないとか、本当になんていうんですかね、人前で懲罰を受けるとか、見せしめ的な体罰だったり、なんか自分の中にそういう本当に奴隷と通じるような心の動きがあって、でやっぱり素直に言葉に出せないことが多かったんだろうなっていうことに今頃やっと気がついたんです。で、だから私がなぜタップダンスをやってきたのかっていうのは、自分でもちゃんと分かってなかったんだなと思ってもちろんね、その他に私の中に音楽に対する憧れっていうのがあって、とてもこのダンスで音楽ができるっていうところにね、もちろんすごく魅力を感じてやってきたわけです。けれどもなんかすごく奥の奥の方で、そういう自分の中の奴隷的な心というのがどうにかそれを訴えようとしていたんだなということにね、このうつの原因というかの一つでもあったところが解き明かされて、はい、今日はねこの話をしたかったんです。誰かがね何かの表現を選ぶということには何か多分理由があって、これだっていうものに出会ってしまった時というのは、その時にわからないんですけれども、すごく結構深い理由がちゃんとあるものなんだなと思ってですね、
そして自分のことというのはよくわからないものです。このうつの期間に私は本当にたくさんの方にお世話になりまして、精神科の先生をはじめ、カウンセリングの先生、そしてハリキューの先生。ハリキューの先生はリーディング的なこともやってくださって、魂レベルのエネルギーのちょっとかかってるようなところも見つけてくださったりしてですね。で、他に私は今年の1月からボイストレーニングをね、やってるんですけれども、そのきっかけになったのも、私ってなんか声が出にくいんだよな、なんか喉がギューって締め付けられてるようで声が出にくいんだよなっていうことに気づいたのと、これはなんかうつとも関係がありそうだな、声が出にくいっていうのはって思ったので、パフォーマンスでもね、結構その日本語的な文句を言ったり、ういろうりを言ったり、声を使ってきてますので、この声が出にくいっていうのはなんかちょっと解消したいなと思ってボイストレーニングを始めたんですけど、そのボイストレーニングの先生もね、体をよく見られる方で、本当にそのようないろいろな方のお世話になってですね、自分のことが随分分かってきました。リラックスして生きてるのかなと思ってたら、意外とね、すごく自分を縛ってた部分がねあったんだなって。はい。でね、もう去年うつのね、もううつがだいぶ治ってきそうだなっていう風になってきた時にですね、まだ弱気だったんですよ。私もうこのまま廃業した方がいいのかなとか、もうこのままタップダンスのショーとか、本当にできないんじゃないかなみたいな気持ちになってたんですけれども、今年そのボイトレ始めたぐらいから徐々に元気がね戻ってきて、なんか私あと30年踊ろうって思ったんですよ。やっといろいろ気がついて、自分のルーツだったり根本的な抱えていた問題だったり、そういうのが解消されてきた今ね、ここからまた始めればいいかとなんか思って、もちろんもうこれまでにね30年近くタップやってきたんですけど、こっからまた30年やったらいいじゃんって急に思ったんですね。それでですね、実は新しい靴をね1足注文したんですよ。これ1足今ね加工費入れると7万近いんですよね。靴代金とこのタップスつける加工費と。だから靴を買うのにも私本当に踊っていけるんだろうかっていう迷いがあると高い買い物なのでなんかできなかったんです。だけどあと30年踊るんだったら2足ぐらい全然あっても、どれかがね結構修理する時なんかは1月ぐらい履けなくなっちゃうんで、だからあと2足ぐらいあってもいいんじゃないのって思ったんですね。でその靴がもうね修理終わったらしいんですよ。修理っていうか取り付けがね全部完成したみたいで明日届くんですね。なので今日はちょっとこれまで履いてきた靴をね明日から少し休憩してもらって新しい靴の方で練習したいなと思ってますので、お楽しみになさってください。どんなシューズが届くのか。はい、ということでですね、今日は奴隷制度、奴隷という状態とタップダンスについて私がうつを通して気づいたことをお話ししてみました。はい、ということで今日はこの辺でまた何かお話ししたいと思います。またね。